梅田をターミナルにして阪急電鉄を通し沿線開発百貨店経営と関西財界に彗星のごとく現れた小林一三は首都東京でも活躍することとなる。まあ、そのきっかけは東急の創業、またその始まりはあの渋沢栄一。生地を機会に実業界を引退し80歳に手が届こうかという頃、我々商売人のモラリティは欧米に負けてはならない、そのためには住居だ、理想の田園都市を作りたいと、東京市の南西に広がる農村地において新しい中産階級に郊外生活を提供する田園都市株式会社を仲間と共に立ち上げ、広大な土地を買収いたしました。ところが時代は第一次世界大戦後の大不況。渋沢に株式の引き取りを頼まれたのは第一生命保険の創業者矢野常田。まあ、この矢野常田が社長に据えたかった男こそ小林一三。誰か社長にうってつけの人はいませんかね。あ、それでしたら大阪に田園都市開発の先駆者がおります。誰ですか。阪急電鉄の小林さんです。10年前美濃有馬電気軌道という会社で池田という田園地帯に住宅販売と電鉄の敷設を同時に成功させた経営者ですよ。今大阪神戸間にも鉄道を敷いて田園都市をたくさん成功させています。彼しかいないのでは。そうですか。では説得を試みてください。わかりましたと矢野常田が小林を訪ねて大阪へとやってきます。小林さん、社長になってください。田園都市開発と鉄道敷設を同時にやりたいんです。お願いします。嫌です。じゃあ経営に参加してください。嫌です。じゃあとりあえず講演会だけでも。まあそれだけでしたら。でそのついでにいろいろとアドバイスしていただけましたら。まあそれだけでしたら。でそのついでに経営に参加していただけましたら。結局参加してるじゃないですか。ああ仕方ありません。わかりました、やりましょう。まあ僕の名前を出さないことを約束するのが条件です。報酬もいりませんし月に一度だけです。東京に伺うのは。ありがとうございます。矢野常田の熱心な誘いにいつの間にやら経営に参加してしまった小林。ところが毎月役員会で小林が意見も述べても翌月まで実行されておりません。これは優秀な実行者が必要だなと感じた小林が白羽の矢を立てましたのが後藤啓太、後の大東急の総帥。まだこの時は戦後不況に資金繰りができず立ち止まっている武蔵電気鉄道の常務の身分。後藤さん、今我々が開発している鉄道を先に通して住宅開発すれば必ず資金ができます。武蔵電気鉄道はその資金で作ればいいじゃないですか。あ、なるほど。まあ、後にこの鉄道は東急東横線となります。まあ、小林は目黒線の沿線住宅販売の売り上げで東横線も作ればよいと後藤を口説きました。それならばやってやろうじゃないかと後藤は田園都市会社の電鉄部門を独立させて目黒蒲田鉄道の専務となり事業は加速いたします。やがて目黒から蒲田まで全線開通し分譲地は飛ぶように売れました。調布村の玉川台は理想の田園都市となり駅名も田園調布と改めます。後藤さん、沿線に住まいする人にサービスを提供しましょう。はい、小林さん、宝塚新温泉パラダイスを作ったと伺いました。うちも田園調布の隣の駅玉川で温泉遊園地を作ります。また小林が阪急百貨店も成功させると、小林さん、大阪で駅直結の百貨店阪急百貨店というのを作ったそうですね。うちでも渋谷に作ります。小林さんの良いところはどんどん真似をしていきますよ。
素晴らしい。まず大衆を相手にしなくてはなりません。あ、それから僕は10年、20年先を目標にするのではなく、1年先を目標に計画していくことが良いかと思います。なるほど。そして沿線に住むことを誇りに感じるような電鉄経営、これが肝心です。はい、小林さんの良いところを吸収して理想の沿線も作っていきます。まあ、後に後藤は小林の真似をしてと謙遜いたしますが、まあ、沿線の住宅販売、ターミナルデパート、遊園地、レジャー事業と次々に成功を収める。大衆事業を沿線で展開しながら電鉄経営していく方式ということで、そこに後藤は自らのアイデアで大学誘致にも積極的に取り組み、沿線をブランド化していきました。後に東京南西地区のほとんどを私鉄を傘下に収める、大東急の総帥も生涯小林に敬意を忘れなかったと言います。小林一蔵が東急創業に携わったことで、大阪の小林から日本の小林へと飛躍をし、東京でも事業を展開、首都圏と関西圏両輪で活躍するようになります。まあ、たくさんの事業をするには小林一人では足りませんから、東急の創業が良い例だったように、優秀な経営者に関西での経験と知恵を授けることで新しいビジネスが起こります。東急では関西での阪急電鉄の成功体験も知恵として授けましたが、今度は苦い経験から学んだことを授けることで新しい事業が起こります。それが宝塚ホテル、六甲山ホテルの開業に携わるが、これがなかなかの苦戦。リゾートホテルは難しい、何かヒントはないかと苦悩する小林は世界一周をして欧米を視察、スティーブンスホテルの経営方式を見て、これだとひらめいた。そんなところへやってきたのが後第一ホテルの創業者となる土屋圭蔵で、小林さん、はじめまして、新橋にホテルを作ろうと思い相談に参りました。新橋にホテル？はい、小林さんはホテル経営にもお詳しいと伺ったもので。それでしたらちょうどいいアイデアがあります。豪華絢爛の高級なホテルにするんですか？その逆です。逆？これからの商売はやはり大衆を相手にしなくちゃなりません。会社の部下長、次長クラスのホワイトカラーのこの人たちが泊まるための大衆向けのホテルです。大衆向けのホテル、今部下長次長クラスの人は東京出張の時どうしていると思います？ホテルに泊まるような出張費が出ない、友人や親戚の家に厄介になっております。この人たちに向けた価格帯のホテルを作る。新橋なら都心ですし、もってこいです。いや、話は分かりますけど、ホテルの宿泊費が大衆向けの価格になったら経営が持たないでしょう。簡単なことです。客室数を多くすればいいんです。リゾートホテルのように昼間もずっとホテルに滞在するわけじゃありませんから。私はシカゴでスティーブンスホテルを見てまいりました。まあ、この方法なら二等寝台と同じぐらいの価格帯にできるはずです。いや、それは寝台車と同じぐらいの価格なら大衆でも泊まれるでしょうけど、そんな価格帯にできるんですか？ホテルの無駄を省きます。まずルームサービスはしない。間違いなく人件費を削れます。喫茶室やバーがあれば十分です。ああ、部屋が小さくてルームサービスをしないような安っぽいホテルに部下長次長クラスの大衆が泊まりますかね？彼らはインテリですから体裁にこだわります。そう、よくわかってるじゃないですか。高級感も損なわない。そのための設備投資は惜しまない。ホテルの外観も立派なものにし、さらに全館冷暖房完備にすればいい。そんなホテルなんてまだ日本にはありません。そういったところで他のホテルよりも快適さを提供いたします。ああ、それならいけそうですね。いや、まだです。チップを全廃する。え？
チップをなくせば従業員から不平不満が出ませんか。その分給料をたくさん払えばいい。チップは不公平です。ああなるほど、これならいけそうですね。いやまだです。立派な社長室のような無駄な部屋は地下に作ります。ああできるだけ多くの部屋を確保しなくちゃなりませんもんね。これならいけそうですね。いやまだです。まだあるんですか。従業員はコック以外全員未経験者、素人を雇います。大丈夫ですか。この従業員は素人を雇えという小林の意見は何も経費を削るためではありません。大衆のためのホテルという新しい概念のホテルを作るためには今までの経験が邪魔になる。まあ、ホテルとはルームサービスをするものだ。ホテルとはチップのあるものだ。ホテルとは一部の特権階級のためのものだと、こういった規制概念こそが新しいホテルの邪魔になると小林は判断いたします。1938年4月29日に開業した大衆のための新しいホテル第一ホテルの客室は626室、東洋最大のビジネスホテル、全館冷暖房完備。このキャッチフレーズに皆が驚いた。時代は統制経済、東京に出張する機会も増えたビジネスマンがこぞって宿泊するようになります。まあ、土屋が素晴らしい営業成績を小林に報告するとさも当然だという顔をしたと申します。東急、さらに第一ホテルの創業、共に知恵を授け尽力した小林、その根底には偉い人とはつまり世の中に価値観上のある人だと小林の思いがあったのかもしれません。この規制概念が変わる時代においては一度経験のあるプロ意識を捨てて裸一貫、素人の気持ちになってみることはどこの世界でも必要なことなのかもしれません。小林一蔵東京での活躍、知恵授けと題する一席の講談でございました。